皆さんこんにちは、村人の霊夢です。皆さんこんにちは、村長のマリサだぜ。やっほー、村民の用務だよ。今日もこの砂上の楼閣を盛大に崩す世界で名を上げるために頑張っていこう。前回から引き続き、わしらは大陸南西、都市連合さんの支配領域、その飛び地であるテリトリー、そこに存在していた最後の奴隷施設である南の奴隷農場にて、囚われの奴隷さんたち、彼らの鎖を解き放っているところでござります。次は、この檻を開けてくれないか。村長、この子ってもしかして。うむ、前回にもちらっと視界に入っていたが、この退職。まさしくアイゴアと同じ。色違い系ハイブ、サザンハイブさんですな。しかもこちらの方は三角ヘッド、ソルジャードローンさんのようでござります。やった？これでお前の風は完全に外れたぜ。うん、お前はこの世界には優しすぎる。っておいおい、行っちゃうんかい？これは完全に仲間に加わるタイプのあれでしょ。おい、奴隷。私には、行かなきゃいけないところがあるんだ。そうかい、できればスカウトしたかったのが本音だが。まあ、無理強いするのも違いますしな。エスペル君みたく、ちょっと時間を置いたら気が変わって戻ってくれたり。いや、どうもそんなユニーク的な感じでもなさそうだ。どうやらこいつは、本当にたまたま南東のサザンハイブから離脱してきたのが、流れてここに囚われていたって感じなんだろうぜ。私ら大陸の中央にいるからね。もしも行くところがなかったら、遠慮せずに訪ねてくるといいぜ。うん、助けてくれてありがとう。そう言って、わしらの方を一別した後に、バンドさんは紫色をした三角頭をゆすりながら宵闇の中に消えていきました。色違いのポケモンをミスミス逃がした気分だぜ。まあ現実にはそんな綺麗な感じのあれではなく、闘村一の俊足であるビープに頼んで、丸一日ほど追い回してもらったんだがよ。ビープ、陛下の女、そんな連れなくしないで、ライン交換だけでいいからさ。怖すぎるんだよな。なぜかビープさんにはストーキングが似合いますな。決して褒め言葉じゃないけどね。どうにもこのバンドという名のサザンハイブ、頭頂部と同じく意志も固いようで、気が変わる様子もなかったんで諦めた次第である。ビープ、残念、こいつらに絡まれなきゃ、世界の果てまで生きて救できたのに、その感情は後悔。まあ、何はともあれこれでこちらの奴隷農場も攻略完了ですな。ああ、ビープが帰ってき次第、そのままの勢いでもって、都市連合領の最寄りの町であるクラウンステディ、それにドリフターズラストに襲撃をかまし、その後は加担。そして、北東砂漠にある都市連合のメインシティを陥落させていくとしよう。あいあい、ふっし、解放奴隷さんの中で私らについてきてくれた子たちは、また合間合間にサクサクっと UIS 農村に送り届けちゃうぜ。あむむ、ビー。さて、もうそろそろ見えてくるはずなんだが。はい、わしらの最初の都市攻略、その目標であるクラウンステディは目の前でござります。ふっし、ちょうど今は牛蜜時、野獣野戦を仕掛けるにはもってこいの時間だぜ。ん？こりゃあ、どういうことだってばよ。ほへ、あれあれ、クラウンステディの支配勢力が、都市連合から帝国農民に変わっちゃってるね。表示も中立を表す白色です。村長、これはもしや、ああ、どうやら、我らが各地の奴隷施設に襲撃かましまくり、貴族どもを殺害&捕獲したことにより、都市連合さんの国力、支配力が低下して、わしらがアクションを起こすまでもなく、農民さんが自発的に革命を起こし、クラウンステディの町、その支配権を貴族さんから見事奪取されたようでござりますな。うーむ、これは完全に想定外だが。まあいいじゃんいいじゃん、手間が省けたぜ。酒場で休憩しながらミートラップでもかじろうね。ですな、貴族さんや侍さんがいないのであれば、こちらの町はわしらにとってのオアシスとなり得るでしょう。なり得ませんでした。なんで、待てこら高額賞金首。手配書で見たぞ、テロリストどもだ。あの金髪と黒髪のよくわからない生き物、あいつら二人は特に極悪だって噂だ。滅ぼそうか、帝国農民も。ですな、ふっし、まあ仕方ない仕方ないぜ。私らはともかく、村長と霊夢のお二人さんは懸賞金もかなりの金額になっているしね。え？現時点で、村長は都市連合さんから43,500キャットの懸賞金がかけられているぜ。襲撃、ゼロ、誘拐か。うん、冤罪だな。はぁ、まったく、やれやれですな。察するに、あの門番さん、極悪人である村長に反応して、本来ならば中立状態であるはずのわしらに襲いかかってきたということでしょう。なんかその言い方だと私が悪いみたいに聞こえるが、言っとくがな、我らの中で最も懸賞金が高いのは。ふっし、霊夢、懸賞金7万キャットだぜ。はぁ、確か、カワハギ盗賊団のボスだったサバン。あいつが懸賞金8万キャットだったな。もうちょっとで超えられそうだね。うんうん、妥当な評価だと思うぜ。いやいや、おかしいでしょう。わしは皆さんご存知愛情たっぷりピュアイの戦闘まんじゅう、ゴーストライダーさんに見つめられても生還できる、それがわしです。その方に担いでるもんは何なんだって話だね。ちなみに私ら20名プラス1匹の中で、一切どこからも懸賞金がかけられていないのはこの私、ヨウムちゃんと狼のビッチーだけなんだぜ。いやそれはおかしいだろう。
へへん、ここは正真正銘何の罪も汚れもない私が、生まれ変わったクラウンステディの街を見物してきてやるよ。く、なんかチクチクする言い方ですな。ふん、まあいいさ、都市連合を潰せば、懸賞金もクソもなくなるんだからな。うん、いい風だぜ、自由の香りだね。どうやら、本当に貴族さんや都市連合さん所属の侍兵さんたちは退去されたようですな。ああ、貴族に危害を加えたのなら、おそらくはここまで穏便に帝国農民たちも過ごせてはいないだろうし。ここにいた貴族さん、どこかに避難しちゃったのかね。できれば私らでぶっ殺したかったんだけどな。どう考えてもわしより用務村民の方がギルティでしょ。はいはい、罪と罰で薄汚れた赤マンはほっといて。く、私はバーで一休みと行くぜ。ノーブルハウスもなくなっているな。以前はこの町からノーブルハンターが出てきて、そこらにいた農民や旅人をレジャー感覚で射抜いていたもんだが、確かに、思えば、以前に村長を射抜いたノーブルハンターさんも、この町から出てきた方だったのかもしれませんな。どうやって助ければいいんだ。お店主、美味しいミートラックとお酒、適当に見繕ってちょうだい。あいよ。わしのためのお土産です。気を使っていただかなくてもいいのにありがとうございます。いたいた、帝国農民くん。ふむ、貴族が消えても帝国農民は相変わらず宿なし飢餓状態のままか。やっぱりそんなに簡単にはいかないということですな。ほれ、解放祝いだぜ。ラムシとミートラップ枕元に置いとくから後でゆっくり飲むといいよ。よ、用務村民、改めて見るとこの寝食いってのも異様な光景ではあるな。ねえ村長、こういうのダメだった。何がだい。村長は、こういう施しをするのはお嫌いな感じのあれですよね。まあ、私は施すのも施されるのも大嫌いだが、別に私の顔色を伺う必要はないさ。用務、お前がやりたいと思ったことなら、やったったらいいのよ。うん、ふふん。ただまあ、そうだな、せっかくの解放祝いがミートラップ1個と酒一瓶ってのも味気ないぜ。は？村長、どこに、見つかりますぞ。ふふん、今さら農民ごときに我が鍛え抜かれし隠密スキルをカンパできるはずもなし。何をする気だぜ。我が身内がしみったれた施しをしたとあっては、村長である私の故権に関わるんだよな。どうせなら帝国農民ども、連中の腹が裂けるほどの食料を、寝ている間にインベントリ内にみっちりと詰め込んでやるとしよう。うん、やっぱり私はみんながお腹いっぱいでいる場所で、一緒に飲むお酒が一番好きだぜ。あのカロリーメイトは1個あたり1キロです。うぐ、これだけあれば、帝国農民さんも当分は飢えることはないでしょう。起きているやつも寝かせて無理やりに詰めちゃうもんね。その子は帝国農民じゃなくて一般市民だけどね。まあ、食料はあって困るものではないでしょうし、もう奴隷商さんも見当たりませんから、路上で寝かせておいても大丈夫でしょう。うむ、ここ、クラウンステディの街のさらに西に行ったところに、文字通り都市連合領の最果ての都市、ドリフターズラストがあるぜ。私が先ほど張り倒した一般市民が目覚め、夜が明け次第、ドリフターズラストの様子を確認しに行くとしよう。あいあいさ。どうやら、うむ、正直、ちょっぴりまた楽できるかなって期待してたんだけどな。地図上で赤く表示されているのはそれすなわち我らと敵対状態にある証。門番の侍兵も健在か。ここドリフターズラストは都市連合の首都からは一番距離があるはずなんだがな。トレーダーズギルドのキャラバンさんもいますぞ。一番距離がある場所だからこそ、反乱や革命が起きやすいのを見越して、あらかじめ帝国さんの息のかかった人たちをたくさん置いていたのかもしれねえぜ。ふむ、侍兵の詰め所とノーブルハウスは奥に見える旗がかけられた建物、それとその向かいにあるバグハウスだな。どちらも門に近い場所に建てられているようです。どうする？村長、今攻めるとそこら辺を歩いている女の子や農民さんも巻き込んじゃうけど。いたずらに一般ピーポーを巻き込むのはわしらの美学に反します。ああ、例にもよって例のごとく襲撃かますのはあたりがもう少し暗くなってからだ。それまではドリフターズラストの街周辺にある水場でレクリエーションがてら、すっかり見る影もなくなった奴隷狩りどもと戯れつつ、土の中で腐れ反乱軍人へ、今のうちから体をほぐしておくとしよう。あいあい。ふっし、しっかしまあ、奴隷狩り君たちも随分とまた装備が貧相になっちゃったね。本当ですな。昔はちゃんと上から下まで鎧を着込んでおられたような気がしますが、今じゃかろうじて頭部に低品質なフェイスガードをつけているくらいか。ベイベがつけているものと外観こそ同じだが、これじゃ顔を隠す以外の効果はほとんど期待できんな。この子ら、奴隷狩り君たちの後ろ盾だったクソったれ貴族を、わしらが奴隷施設ごと潰してしまった影響が、こんなところにも出ているんですな。まあ転職時期の到来ってやつさ、我らに見つかって運よく生き残れたんだ。拾った命、大事に使うこった。奴隷狩りほど楽で楽しい商売、一回やったらやめられねえんだよ。死にますぞ。黙れや、地祭りにあげてやる。あ、ゴキブリか。奴隷狩りか、レーンの姉子に勝てるわけがないぜ。まあ、それもいい。ここで土に、原所に帰るがいいぜ。死体、はい、肥料。頭が、はいはい、
そんなことをやっているうちに、あっという間に時間は夜の11時を回り、ドリフターズラストの街にいた一般ピーポー君たちもその多くが眠りについたぜ。うむ。今が後期、まずは私と霊夢の二人でもって、身を隠しつつ都市内に潜入。門の近くにあるノーブルハウスと侍どもの兵舎、それら2箇所の攻撃目標、その扉を開き、突入ルートを確保するぜ。あいおい、右側にある兵舎の方は、最初から扉が開放されていたようだね。やはり侍兵さんは、夜襲に備えてプエンティフォー勤務をされていますからな。まったく、夜襲なんてそうそう来ねえだろうから寝てやいいのにな。あんたがそれ言うかい。村長、ノーブルハウスの方、華麗なるピッキングが完了しましたぞ。うむ。ご苦労さん、意外と夜中になっても出歩いている一般ピーポーが多いぜ。ノーブルハウスの方は貴族殺しの霊夢に任せるんで、半分は殺していません。落としただけです。お前のことは絶対に許さない。許してくれ、なんて言いましたか？なんだと？確かにわしは甘みが強いおまんじゅうですが、敵と定めた方に許しを請うほど落ちぶれた覚えはありませんな。も、モンスター。ひ、あ。そんな軟弱者なら、とっくの昔にくたばってるだろうよ。ふふん、ここの貴族さん、お名前をレディーメリンさんというそうですが、わしの類稀なる峰打ちにより、まだご体満足ご存命中でござります。所持していた武器はエッジ等級の薙刀か、一瞬また名刀かとも思ったが、まあそうそうゴロゴロあるわけもないか。それにしても、ここドリフターズラストの街には、かなりの数のダブルハープーン砲台があるんだね。ああ、早めに潰さんと死傷者が出るぜ。わしも貴族さんを治療次第、すぐに戦線に復帰しますぞ。弊社の方はほとんど無人か。私らが暴れているせいで出払っているだけじゃなく、まとまった数の侍兵さんがちょうど町の外に出ているところだったみたいだぜ。うむうむ、これも私の日頃の行いがなせる技よ。まあそれはないと思いますが、とにもかくにも後期です。うん、夜が明けて巡回中の侍部隊が町に帰ってくる前に、うむ、サクサクっとドリフターズラストの町にいる都市連合の兵士どもを張り倒し、あ、あのポンコツ、ハープンを避けた？いい？バーンおじいちゃん、スケルトンはね、年季が入ってくると目覚めるのさ、ある日突然ね。何言ってんの？わかります、バーンにできたのなら私にだってや、よけくらい。あ、無理だわこれ。あ、当たった、腹に風穴が開いているはずなのに。ふはふふん、スタローンやアーノルドになぜ銃弾が効かないと思う？秘密は真っ青、極限まで鍛え上げられた腹筋の前には鉄鋼弾すら効果はないのよ。甘え、ちょっとごめんよ。あ、うん、村長、さて、見ての通りみんな、大したダメージもなく無事に乗り切れたようだな。おう、まあ見た目ほどはってところでしょうかね。うむうむ。よろしい、実によろしい。今は朝の4時前、もうすぐ朝日も顔を出すだろう。巡回中の侍正体、鬱陶しい飼い犬どもが鍵つけてくる前に、各員、サクサクっと傷の処置を済ませ、次なる攻撃目標、ボーンフィールドにある帝国の都市、カタンに向けて猛進していくとしよう。あ、あいあい。言っとくけど、一番傷が深いのはハープーン舐めてた村長だからね。それでは、我らが大陸南西にある都市連合領の飛び地、ドリフターズラストの町を攻略し、そこにいた貴族を肩に抱えながら、カタンの町に向けて駆け抜けていく様子を眺めつつ、今回はここまで。ご視聴ありがとうございました。またねー。